止めちゃった。ごめんよ。ドゥルルルル。止めちゃったよ、またもや。ごめんめんごん。じゃあ。止めてもさ、一人で喋っちゃうのやばいよね。あー、止めちゃった、また止めちゃった、ごめんねって言いながら誰に謝ってたんだろうって感じで。3文字、まあ、いいや、このままいいや、ちょっと3文字むずいので、じゃあ次の曲はこの曲です、どうぞ。おさっきさん、ありがとう。
グレイトさん、ありがとう。ありがとうございます。選曲いい？ありがとう。あずざます。ざざますざます。何があるかな。めっちゃ夏曲だった。まあ、いっか。あ、いいよ。違う曲にしよう。原点復帰でこれにしよう。わ かるかな。原点復帰のこの曲です。それではどうぞ。絶対オネストマンいるし、ソロ公演できるとしても絶対オネストマン入れる。オネストマンは外せないと思っております。なのでね
久しぶりに歌いました。久しぶりなんかな、分からんけど、かゆかゆ、鼻かゆくなってきた。あ、お月様、お月様見て、お団子食べよう。お団子、お団子、お団子、ありがとう、お月様、たくさんありがとうございます。嬉しい。デイシングさん、おんぱありがとう。ウィンさん、おんぱありがとう。マリさん、おんぱありがとう。マッツ、ミラボール、かけしゅう、ありがとう。キラキラ光る、おそ、あ、終わっちゃった。終わっちゃった。マリさん、ありがとう。タラタラさん、ハートありがとう。ケンくん、ありがとう。シオリーさん、パパパパさん、ありがとう。ナルニャン、ありがとう。かな、わたしきさん、ありがとう。グレイトさん、ありがとう。かな、ありがとうございます。みーくん、パチパチありがとう。そう、素直になりましょう。ミックスのタイミング間違いやすいから注意する。あ、ここそうなんや。お母さん結婚してありがとう。天使だからできないの。ありがとうございます。ありがとうございますって言っちゃった、ごめんね。なんかなんかなんか焦らつって、ごめんね。君と二次太陽とかあったら天才なのに、このカラオケないもんな。初めて聞いた曲です。マジですか、いいよこれは。うん、恋愛サーカスもないにゃ。何がいいんだろうか。うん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 、海を見てると切なくなる。あ、歌いたい曲だった、その曲にしよう。まだ盛り上がっていけますか。あー、どうだろう、みんなの盛り上がりがね、冷めてきた頃だと思うんですけど、知らんけど。盛り上がり、まだまだ盛り上がっていきましょう。それでは、おーおお、2人しかいないよ。あ、ピーピーピー、ありがとう。3人しか盛り上がってなさそうだけど、盛り上がってますか、盛り上がってますか。あ、おお、ありがとう。盛り上がってないとね。あ、よし、クズありがとう。あ、本当に今20人ぐらいしか見てないと思うんですけど、あ、アリーナ声出せ、アリーナ、アリーナしかいないだろ多分。アリーナ以外ど何席があるんかな、ちょっとご存知ないんですけど、ありがとうございます。今日ガチで20人しか見てない、これ。ガチ、これ今回、今日はガチ、今日はガチガチのガチということで、じゃあどうぞ。流れゆくまま どんな人も気持ちは一つじゃなくて、絡み合ういくつもの思い、変わる変わる変わり続ける。今に
現在感じるこの気持ちさえ明日になれば17個ありがとう。ターンになるのかな、その前伸ばしたら。はやてさんありがとう。けんくんありがとう。てんしゅうぐさんありがとう。かな、ありがとう。ありがとうございます。やば、終わっちゃう。ミラーボールがなくなっちゃう。ミラーボールなくなっちゃう。急げ。急げ。急げ。誰にしたらいいの、誰にしたらいいの。あ、なんかこれにしよう。盛り上がるかな、盛り上がるか分からんけど。明日だったわ。マスギヤさんありがとう。ミラーボールもありがとう。ラララララ
僕はいつも君のそばにいるの。もし世界中が敵に回っても僕は味方さ。だから悲しいことなんて忘れて、夜明け待つ人がいる。太陽は何度も夢を見る。青空の今諦めないで。時には雨だって降るだろう。泣かないで僕の太陽。太陽僕の第4公演、私高橋みなみさんのポジションでやらせていただいて、メモしたありがとう。そうなんでしょう。だから初めの歌割りですごい嬉しかったです。一人歌割りでなかなか一人歌割りを出ないじゃないですか。僕の公演で持たせていただいてすごく嬉しかったですね。マッツーレモンスターかけじありがとう。ありがとうマッツー。マッツーの願いが叶えますように。ありがとう。みのりありがとう。マッツーミラボーラいっぱいありがとう。ずっといっぱいくださって。タワーになるのかね。どうですかね。教えてほしい誰か。天使なぐさん、本当ありがとう。ドラドラさん、ペンライトありがとう。ケイさん、お米ありがとう。ウィンディボイさん、ハートありがとう。ウェイさん、おハートありがとう。ウィンディボイさんもメラボールありがとう。としきさん、ありがとう。マリさん、ありがとう。シアリーさん、ありがとう。マッツメラバルいっぱいありがとうね。ありがとう。ケンさん、ハヤテさん、ありがとう。アキラさん、ありがとう。バブブさん、ありがとう。オーツニア、ありがとう。カナン、ありがとうございます。タワーか、ありがとうございます。タワー、ありがとうございます。ちょっと休憩がてらとか言っちゃった。歌を休憩するがてらっていう意味ね。タワー書きたいと思います。ドゥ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 。その前にちょっと待ってて、ちょやりたいことがやったことがあるからちょっと待ってね。なんか話しといて、みんなで話して、あ、これこれ、月が綺麗だね。月見えないよ。
んじゃないですか。話すって言ってましたからありがとう。今日アポイントメント間違えてお仕事ですか。さすが日暮らしってこのカラオケ入ってたよね。入ってた気がする。入ってないっけ。どうだっけ。お礼はこちらで書きます。タブレットで書きます。お仕事か。でも充電を忘れていました。ポンコツポンコツポンコツ。お水飲みたい。じゃあちょっと休憩なので天使も休憩させていただいて、休憩停止でいたしたいね。私黒い天使。ドゥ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 ドドゥルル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 。着てないように見えてしまう。着てます着てます。いつだ。着てますよ。ドゥドゥドゥ。あ、出たんだ。ドゥルルルルルドゥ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 ルルルルル。天使の中身はこんな感じ。ファッションショー、ファッションショー、それまでもないけどね、衣装が。ショーファミレドミミミソソレファファラシシドミミミソソレファハラシシソドラソミレドルルルルルルル。なんでイヤホンつけてるんだろう。繋がってもないのに。ピアノどうした。ピアノ練習してるよ。してないけど全然全然。今日誕生日の人のために弾くね。ちょっと今充電中なので。今日誕生日の人に向けて送るハッピーバースデートゥーユーです。それでは行きます。あ、やめてやめて。あ、ちょっと通知を消していた。今日誕生日の方おめでとうございます。誰が今日誕生日の人に送ってんの。誕生日の人のために歌ってんだよこれは。誰とかじゃない。あとこれも弾いとこうかな。右手だけにしよう。
今日にぴったりな曲ですね。ぴったりぴったり。あとこれもいいですね。卒業ソングなんこれ。やばおもろい。お魚くわえたドラ猫追うかけて裸足でかけてく陽気なサザエさんみんなが笑ってるお日様も笑ってる。今日もいい天気。ドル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 。マッツン。ケンちゃんお米ありがとう。マッツンのうはひらがななのね。なんか反応悪。ここは後でちゃんと自分たちで書こうかな。なんか反応が悪くて書けないんだが。ミラーボールタワー。なしとしてミラーボール、ちょっと松の似顔絵が描けないので私は。松にぴったりなイラストを描くね。まあコメント見れてないから一人喋りになってて、どうにか誰かボタン押してほしい。コメント見れるボタン押してほしい。お願いしてもいいかな。よいしょ、自分で押すわ。
どんな絵がいいですか？どんな絵がいいですか、まっつん。まっつん何がいい？お魚くんえとドラ猫を追いかけて裸足でかけてく陽気な謝罪さん、みんなも笑ってる、お日様も笑ってる、ルールルルルル。もう絵描いちゃった、ごめんなさい。絵描けちゃったよ、もうもう描けちゃった、ごめんめんごん。今日もいい天気。ドゥルドゥルドゥル。ドゥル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 。お任せ？回らないお寿司？お、高いね。それは高くつくぞ。回らない寿司と一緒ならば高くつくぜ。マイトアリー。アンジェルさん、アンジェルさんありがとう。アンエンジェルです。ドゥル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 。もっとピンク、ピンクがいい。あ、これこの色。ドゥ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 。あ、ちょっと待ってね。ドゥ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 。カラオケしてする天使はどこにいてますの？見えないんじゃない？あなたには残念だね、残念だったね、残念だ残念だ。あらららら。ドゥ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 。やっと巡り会えた。ありがとう、巡り会ってくれて。私はあなたに巡り会えてすごく嬉しいよ、嬉しいよ、嬉しい嬉しい、ありがとね。よし、できた。メッセージを書きます。あれ、真っ黒黒は、真っ黒黒いた、ここにいたのか。ここにさ、あ、シートを引けばいいのか。天使の羽引いたらいけるかな。なんかさ、左手が反応しちゃう。いやーん、いやー。
あと名前書くだけだから待っててくれ。お疲れ。うん、花よ。うん、よしよし。よしよし。いい。よくないけど。よしよし。名前だけ。やっぱ天使の羽のせいでガタガタになって持っとる。やっぱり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 、いつもありがとうのところも書き直させて。天使の羽がガタガタしちゃってごめんね。なんか反応悪くなっちゃった。もう限界なのでこれにしにて終了です。これにて終了。ストレスが溜まりそうなのでこれ以上やるともうね、天使の羽折っちゃいそうなんで。まっつん、タワーありがとう。あ、これもうちょっとあれさ、はい、もちろん、さ、もっとさ大きくしたい。映らない。あ、ナイスナイス。これにする。保存保存。できたできた。マッツンミラーボールタワーありがとう。今日はミラーボールを見てニコニコしているおりこちゃんを描きました。いつもありがとう、楽しおかげで楽しい配信です。ありがとうございます。おりこちゃん頑張ったよ。結構すぐ描けたと思う。どうですか、かわいい。ありがとう、ミラーボールだよ。マッツンさんありがとう。あなちゃんが楽しいっていただければ幸いです。ありがとう、嬉しい、ありがとうございます。何ゴリラって来てるけど、なんか一人でしりとりでもやってんのかな。ありがとう、ありがとうございます。ありこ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 、ありがとうございます。画面の下に写真、そうなの、しょうがないの、しょうがないの、うるさいうるさい、ママから画面の写真に写真が出てるよって言われたけど、それも捨てて、こっち黒くなった方が反射するから、こうしてやってるわけよ、こうしてやってるわけよ、だからほっといてよほっといてよ配信のことでさ、コメント言ってこないで、言ってくるんだったら配信見ないでって言ってるでしょ、ママ。いきなりアンチになったのこの人。いきなり私のアンチになったのかな、このコメントの人。私はいつでもブロックできるんだからね。アンナ VS ママです。リップの色可愛いで、さっきコメントありがとうね。おりこちゃんのことかな、ありがとう、こだわりましたこだわりました、ありがとうありがとう。
私は一瞬でも優しくされないと、あ、その人はそういう人なんだなって思っちゃうので気をつけてくれちゃう。ああ、みくたんつく、あ、優しい、ありがとうありがとう、だってママ、だってママハンドルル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 じゃあ静止画の像になっちゃう、なっちゃうわ。あと何曲か歌って終わります。目線が合ってるように見えたね。合ってないかもよ、実は。合ってるかもしれないけど知らんけどこれみんな知ってるよね。でも盛り上がる曲がいいよな。何が盛り上がるんですか。分からん。 SG の曲やっぱいいのか。これにしよう。あ、やっぱその前にこれがいい。これにしよう。ありましたね。ここで。時が過ぎ去っても君の顔が浮かぶだろう。違う空を見上げていたって忘れないよ。遠くから眺めてるだけなら失う手に入れたらきっと怖くなるように。ミラーボールありがとう。臆病な自分の性格、君は泣きそうな顔しながら前髪を下ろして、何をためらうの。僕は君が好きで、君は僕が好きなだけだ。その先のことなんか誰もわからない。いつの日にか思い出せる。
何年か後にどうなってるか想像さえつかないけど、もし隣に君がいなくても悲しまないように、何年か後に振り返れば今日のことを離れたくない、いつの日にか思い出せるとっておきの恋をしよう、もし世界が終わったとしても悔いのないように、いつの日にかまた出会って昔話できたら、そう涙以上に微笑んでいたい、ずっと優しく微笑む大切な君と約束したいんだ、忘れはしない。ありがとうございます。ねえ、しゅんのぐさん、泣けてきた？ほんまにか？ほんまか？ありがとう、天使ののぐさん、やまとさん、まるさん、ありがとう、かつきさん、ありがとう、みすたらさん、ありがとう、おつにはミラーボール、かきに、ありがとうございます、ミラーボール、ありがとうございます、まっつん、ありがとう、まるさん、しおりんさん、いっぱいありがとう、みかけさん、ミラーボール、ありがとう、いにちゃんも、ミラーボール、ありがとう、ありがとう、インディーボーイさん、ありがとう、オーツンにありがとう、ミスタラさん、ありがとう、シューリーさん、マリさん、ありがとう、ユーバリーさん、ありがとう、七五公園のサイズ、アマツ・フルタイさん、ありがとう、マッツ・ミラーボール、かけちゃう、ありがとう、マットムヤ、一体、バイバイ、ありがとうございます、日本語喋れなくなっちゃった、ありがとう、ありがとうございます、やっぱり、初見さん、ありがとう。ここさん、ありがとう、海速さん、ありがとう、ありがとうございます、ありがとうございます、あー、レンボースター掛け銃ありがとう、松の願い事が叶いますように、2個目のありがとうございます、結婚してありがとう、嫌です、絶対に、修行公演の最善、あなた叫びたいさん、ありがとう、でも絶対にしません、トゥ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 、じゃあこの曲も歌いたいどの曲やねん、今日届けするのはこの曲、爽やかな爽やかソングです、リサさん、ありがとう、あ、読んじゃった、夢を思い出せない、すぐ消えてしまって切なくなるんだ、日差しのようにあの日に戻れればいいのに、まぶた閉じてもここに僕しかいない、風をまとうこの岬で
しめたいよ。波のように切ない願いを。私が STU48 で大好きな表題曲です。 STU48 で好きな曲はってやったらこの曲って言います。好き、この曲がね。あーやがて風が吹いてくるまで一瞬僕は桟橋に立って君を待っていよう。風を待とうこの岬でもう少しで春は来るはず。青い海に雑誌が跳ねて君を乗せた船が近づくよ。愛嬌空見る愛は止まらない。離れ離れ時が過ぎても I wanna see you again。 ただ会いたくてそれが恋と気づいた今さら。マッツでした。 STU48 でマッツン音符ありがとう。マリオ音符ありがとう。カニススクペンライトありがとう。カスケ音符ありがとう。オツニャペンライトありがとう。ミクンハン音符ありがとう。たくさんありがとうございます。トシキさんありがとう、ありがとう、ありがとう。トラップさんありがとう、ありがとうございます。マッツンパチパチありがとう。みーくんパチパチありがとう。もげだりさんありがとう。真空剣ありがとう。ありがとうございます、ありがとう。じゃあ今日が最後の曲ですね。今日は最後の曲にしようかな。どうしようかな、悩むね悩むね。最後の曲になるかにゃ。セロリ？微妙かも、微妙、微妙かも。マジ？わかん。わ、13日の金曜日、今日は何か。でも今日13日？あ、全然違うじゃん。13日どころじゃないよね。まだなギリギリ夏？ご用心？でも最後の曲を決めてて、でもやめる。前回しようってないよね。毎回びっくりするほど。なんでないよあれ、あれなんでないよ、なーねー今日テンションなんか変だわ。ずっと思ってたよね。はい、リンゴさんありがとう、ありがとうございます。来月13日金曜日。あ、じゃあ来月歌おうよ。来月、来月ね。じゃあ最後の曲じゃないです最後の曲じゃないけど今日はこれ歌いたい気分だったので。関さんありがとう。お餅太陽は水平線の彼方を目指してあるべきたたらかずる夕暮れに何かを残してるような悔いはないのか。僕はまだ帰りたくない。やりたいことやりたくないことやらされながら理想と現実がごっちゃになっている日々。あの空とこの海がほら分かれているように変わらない方があるってことさ。都会で暮らす友は窓しか見ていないらしい。やるせない孤独の時泣き言を誰に言えばいい。夜よ僕を詩人にするな、綺麗事では終わりたくない。生きることに傷つき歌を耐えてうざまれいたい。次の
輝いてるそのいつと宇宙の果てで誰かに見られてる自意識どこかで消えていた光を知っているのか僕は始まってもいない欲しいものいらないものを見つかりつかなくて手を伸ばしてしまう若さがいつも強欲だ大人とはその分別があったことというなら永遠に大人になったなるものかえありがとうふるさと捨てて僕は絶対暮らせないだろう水平線見えなければ今いる場所がわからない夜よ僕に歌わせるなよ想像だけの愛の世界は都合のいい思いやりばかりで説得力がないまだミラボール回っとるありがとうございます嬉しいあれありがとうございますちょっと羽休憩ちょっと欲しいんですけどいいですか羽休憩いただいてインディーボイさんパチパチありがとう羽休憩したいのに脱げないこんばんはインディーボイさんありがとうあーかゆかったあーかゆかったかゆかった大阪三公園でかわいいアンピいっぱい撮るよありがとねウィンディーボイさんパチパチ掛け中ありがとう真空剣さん音波ありがとう天使のヨグさん音波ありがとうブーチーさんありがとうありがとうマリさんありがとうミスタラさんありがとうマッツンさんありがとう竹まつるさんありがとうカニスチックさんありがとうにゃんぴょうさんミラボールタワーありがとうございますありがとうウィニーボイスさんもうさぎちゃんありがとうタワーありがとうありがとうございますありがとうマッツンもミラボール掛け銃ありがとうありがとうございますうさぎさんもありがとうございますありがとうかゆいんですよかゆいんですよありがとうございますドゥルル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 ル波の音よりも大きく
届くように。ちょっと話の話題をください、話の話題をください。それで私は書きながら喋りますね。滑る。あらちゃん天使とより、うん、どちらかというと黒い羽。誰君。ああありがとう。でもねさっきから言ってるから大丈夫よ。ありがとね。気づかせてくれ、言い方してくれてありがとね。私黒い男子。ドゥルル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 。エンディングさん、なんだっけ、ウサギ。今日の夢はね見てないかも。爆睡してた。昨日の夢はねもう忘れちゃった。なんか若干しか覚えてなくて。なんか話せる材料がなくなってしまって困ってる私。困り。今の個人の曲知らん。今わからん。500円使っちゃったからな、そんな入ってない気がする。今日はお買い物をしに行きました。服見に行きたいと思って、でも服何も買わなかった。なんか何も買わなかったんですよ。なんかあれ、なんかね、なんか欲しいと思えるものがなかった。たまたまね、誰も悪くないけど、あんなは欲しいものがなかった。僕の夢いつかアナちゃんと1対1で花一もめをすること。え、1対1、1人同士、一人一人、難しくない花一もめ。もう最後じゃん。かーって嬉しい花一もめ。もう最終章よそれ。1人になったらダメなんじゃなかったっけ。あ、0人になったらダメなのか。じゃあマジで最後だねそれ。頭でっかちオリゴちゃんになっちゃった。よし、似顔絵を描くね。眼鏡かけてた、ウィンディーボーイさん。それだけ教えてほしい。これも抜けていい？ちょっと頭痛くなりそう。夢見てくれたのありがとう。メガネかけてるよね。いつも笑顔なイメージ。こんな感じ。こんな感じじゃないって言われるかも。眼鏡かけてるよね。あれだよね、だよね、よかった。え、こんなんだったっけ。エディボイスの顔こんなんじゃないんだけどな。なんだろう、何が違うんだろう。もっと優しそうな感じが出したい。眉毛かな。
ぽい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 、きたきたきた、くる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 、かけたよ。花一門目ってなんか人がいなくなった場合じゃないっけ、なんかなんか引き抜いていくんだよね、好きな子を引き抜いていくみたいなやつよね。あの子が欲しい、あの子じゃわからんみたいなよね、違うっけ、あの子が欲しい、あの子じゃわからんみたいな、印象薄いね。でもかけたから安心して。残酷なゲームだよね、それな。おもちゃありがとう。あの子はいらんって言われたら確かに嫌だね。なんかでもやっとったよね、ハンカチゲームみたいなのもやっとったくない？やってない？みんな。勝って嬉しい花一問目、負けて悔しい花一問目みたいな。髪色は何ですか？髪色だけ教えてくれたら嬉しいね。髪色だけ再現するわ。そうそう、背中にハンカチ落とされてそれを追いかけるやつ、そうそうそう、やったくない？私やっとったわ。これは強すぎるか。あー、ごま塩ありがとう。むず、もうちょっと出かけ終わります。遊びに来たのありがとう。今日は夜ご飯何食べたんですか皆さん。20人見とった配信が今私の沈黙で10人減った。知らんけど知らんけどね、知らんけど。できたよ。そうこうしている間にブラックちゃん、ブラックちゃん、よし。金木犀香る子
やん。夜何食べようかね、まだ食べてないんや。アジフライいいね。お魚食べたい。私も秘密だけどシシャモ食べたの。秘密なの？内緒だよ。おめでとう。いいじゃん。はい、ではインディーボーイさん、ありがとう。うさぎタワーありがとうございます。今回自画像を描いてみました。おりこちゃんとのツーショットです。どう似てる？ね、なんかもっと優しそうな感じなんですよ。カラオケする天使はどこですか？来るのが遅いんですよ。もっとねなんか優しい感じがあるんですけど、なんかはい、目を大事にしてください。ここ、あ、うさぎさんどこにいるのか分かんないな。ここにしよう。写真、これから食べるの遅くない？私じゃないよ。しかも他人の食事のね時間なんていろいろなんだし、自分のね生活のねタイミングっていうものがあるんだからいいじゃないですか。私は食べましたよ。大好きピー、亀子楽しみ、よろしくね。ありがとう、ありがとう、ウィンディーボーイさん、あ、ありがとう、ありがとう、ありがとうございます。ありがとう、いいね、ありがとう。あさちさんありがとう。今日ねめっちゃ歌ってるよ。7曲ぐらい歌ってる。知らん、分からんけど7曲歌ったかな。どうですか、誰か覚えてる人いたら教えてほしい。しアッキーさんはどんな絵がいいですか？どんな絵がいいかな？ハタありがとう。トゥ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 、あれ、ちくわノートあった。スペシャル、あ、あんちゃん画伯のイメージがあった。でも違くなったってこと？9曲も歌ってた。ありがとうね。スペシャルやわ。スペシャルでした。いつもよりなんかちっちゃく描いちゃった。どうしようどうしようどうしよう、ちっちゃく描いちゃったよ。ちっちゃく描いちゃった。これやり直しか、これ大きくできないか。悲しい。全消しですね。予約も考えて描きましょう。はい、グアスの絵任せるね。あ、ミスったミス、もういいや、これでこれでいこう。これでちっちゃくてもいいよ。クワッソをでかく書いたらいいんだ。あ、
ドゥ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 。タケノコありがとう。タケノコクマちゃんありがとう。L 読めない。ちょっと待って。あ、これ以上来なかった。LUKAS さんありがとう。サミーさんもありがとう。9曲も歌ったんだ。そうなんだよね。今日は私はですね、わかめご飯を作りました。炊き込みご飯ではないんですけど、家にある最後のお米を使って、なんかね、 TikTok じゃないわ、 Twitter で見た、 TikTok だったかな、いや Twitter だったな、 Twitter で見たなんかいいわかめご飯の作り方を見て、それで作りました。でもなんか分量とか書かれてなくて、適当に作ったけど、入れて適当に作ったけど普通に美味しくできた。幸せ、いっぱい食べれちゃう。あれ気をつけなければね。レシピはこちらから。竹もご飯だったの。いいじゃん。数えた11曲。9曲じゃなかったって。11曲も歌ってたって。私、わお、たくさん歌ってました。歌ってたよ。なんか今日この曲が頭から離れない。しかもこのか、ここの部分しか知らないのに、謎にね。よし、任せろり。秋だからね。最後のお米、そう、この家にある最後のお米。あ、なんかね、全然お米もらってないんですよ。だから、そう、お米食べないからね、基本。食べることもあるんですけど、基本やっぱり炊かないので。そうなのよ。だからね、そうなのよ。調べて聞いてみる。ありがとう、聞いてくれてたのね。ドゥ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 。間違えた。めっちゃクワス可愛いんだけど、めっちゃなんかちょっとまんまるすぎたけど、めっちゃ可愛いよ。まんまるだから可愛いのかな、もはや。ちょっとまんまるにしすぎちゃった。気づいたらこんなにまんまるにもなってました。
あはは、かわいいね、コアス。こんばんは。ドゥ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 。アリコちゃんは髪の毛で決める。わお、こんばんは。ですね、10月に1日から10月31日来勤の広告がね、記載が発表されましたね。楽しみだね。SA の公式で発表されたのは今日でしたね。その前にもねあったんですけど、とうとうみんなで頑張った来勤できるね、広告になってすごく嬉しいです。写真もどんな感じになってるか、私も見に行きたいけど、見に行けるのかな、どういうどの、ね、タイミングがあれば行きたいですね。皆さんもぜひ行ってほしいです。10月22日、めっちゃピンポイントやん。超ピンポイント。永遠に安否推しさん、タワーありがとうございます。ミラーボールタワーありがとう。あ、反射しちゃう。ありがとうございます。にゃんぴよしは約束だよ。ちょっと丸くなったクワスとオリコちゃん、いい感じじゃないですか。可愛くないですか。ありがとう、アキーさん。今広島なんだよね。楽しんでね。何するんだろう。何するの？どこで何をしているの？楽しいんだね。ありがとう。たありがとうございます。ゆっくり楽しい時を過ごしください。クラスの目はちゃんと書きましたよ。いい感じ。可愛いクラスを書いてくれてありがとう。優しい。ありがとうございます。ということで、今日はそろそろ終わりたいと思います。今日は松葉に松葉、松葉じゃないわ、松葉か、松葉しました。わかるかな。早くないよ。そうしました。今日はね、ま、あのなんだっけ、ビューラーとか、ビューラーじゃないわ、マスカラもしてないのでちょっと色はついてないんですけど、あさってとかにねめっちゃバチバチなまつ毛見られると思うのでお楽しみください。お楽しみにしててください。タロさんありがとう。でも今日はいい感じです。ギュインギュインです。広島で明日も仕事なんだ。頑張って。今日ブログ時間的にちょっと上がれないかもしれないけど提出はします。ほぼソロコン塗って聞く。ありがとう。確かに。確かにすぎる。スペサパ待っときます、明日ね。でもありがとうございました。今日の前髪はですね、ここをちょっと薄くして、ここ量多めっていう、なんかなんて言ったらいいんだろう、そういう感じのこだわりで今日やってみました。あと巻き髪です。でももうめっちゃ取れました。超取れました。ちょっとオイル塗ったら取れやすいですね。
ということでありがとうございました。皆さんいい時間をお過ごしください。それでは男女を見ます。13位ピッピ、12位みーくん、11位しおりん、10位みのるん、9位福太郎、8位としき、7位ルカスさん、6位ミスタラさん、5位マルさん、4位オーツーニャン、3位永遠のアンピョスさん、2位あ永遠にアンピョスさん、タワーありがとう。2位ウィンディーボーイさん、タワーありがとう。1位今もアンピョシ、あ今もアンピョシ嬉しい、マッツンありがとう、名前書いてくれてありがとう、嬉しいです。皆さん素敵な夜をお過ごしください。ありがとうございました。はい。